どうも、やしろ TV です。今回はこの、マカロンのね、スクイーズの、パキパキスクイーズなんですが、この作り方を説明していきたいと思います。これは、作る動画ではなくて説明する動画なので、その辺を気をつけてください。の部分は、100均で買った、このね、カールをするための、このやつを、活用しました。そしてこれに、ガラス絵の具の、肌色を下にだけ塗って乾燥させました。薄くね、塗って。ちょっと下は、低反発まではいかないけど、そんな感じになっています。で、上は塗らないでね、何も。そして、この、出そう。土を肌色に塗って乾かして、ここに、ハサミで穴を開けて、ここに、パッチン止めをぶっ刺しました。そして、閉じて、この、プレゼントの、包装とかに使う、ふかふかのやつの白だけを取り出して、半分に切って、こうやってね、これで埋めて、ガラス絵の具のこれでくっつけました。茶色で美容って塗ったんですが、ちょっとこのデコソースのね、100均で売ってる専用のやつを使うという手もが一番正しいと思います。ここに垂れてきて、こういう、ちょっと悲しい結果になってしまいました。でもね、やっぱ、デコソースでやるのがおすすめです。いいですね。この音、ちょっと結構濁ってる方なんですが。ちょっと濁ってるな。はい、結構、ちっちゃめのパッチン止めでね、パキパキスクイーズです。ということで、皆さんも結構簡単なので、1日くらいで作れると思います。よかったらチャンネル登録よろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。パッチン止めをぶっ刺しました。そして、閉じて、この、プレゼントの、包装とかに使う、ふかふかのやつの白だけを取り出して、半分に切って、こうやって、100均で買った、このね、カールをするための、このやつを、活用しました。そしてこれに、ガラス絵の具の、肌色を下にだけ塗って乾燥させました。薄くね、塗って。ちょっと下は、どうも、やしろ TV です。今回はこの、マカロンのね、スクイーズの、パキパキスクイーズなんですが、この、作り方を説明していきたいと思います。これは、作る動画ではなくて説明する動画なので、その辺を気をつけてください。の部分は、低反発まではいかないけど、そんな感じになっています。で、上は塗らないでね、何も。そして、この、出そう。土を肌色に塗って乾かして、ここに、ハサミで穴を開けて、ここに、ね、これで埋めて、ガラス絵の具のこれでくっつけました。茶色で美容って塗ったんですが、ちょっとこの、デコソースのね、100均で売ってる専用のやつを使うという手も、が一番正しいと思います。ここに垂れてきた感じになっています。で、上は塗らないでね、何も。そして、この、出そう。土を肌色に塗って乾かして、ここに、ハサミで穴を開けて、ここに、パッチン止めをぶっ刺しました。そして、閉じて、この、プレゼントの、包装とかに使う、ふかふかのやつの白だけを取り出して、半分に切って、こうやってね、これで埋めて、ガラス絵の具のこれで、肌色を下にだけ塗って乾燥させました。薄くね、塗って。ちょっと下は、どうも、やしろ TV です。今回はこの、マカロンのね、スクイーズの、パキパキスクイーズなんですが、この、作り方を説明していきたいと思います。これは、作る動画ではなくて説明する動画なので、その辺を気をつけてください。の部分は、低反発まではいかないけど、そんな感じになっています。で、上は塗らないでね、何も。そして、この、出そう。土をくっつけました。茶色で美容って塗ったんですが、ちょっとこの、デコソースのね、100均で売ってる専用のやつを使うという手も、が一番正しいと思います。ここに垂れてきて、こういう、ちょっと悲しい結果になってしまいました。でもね、やっぱ、デコソースでやるのがおすすめです。いいですね。この音、ちょっと結構濁ってる方なんですが。
ちょっと濁ってるな。はい、結構、ちっちゃめのパッチン止めでね、パキパキスクイーズです。ということで、皆さんも結構簡単なので、1日くらいで作れると思います。よかったらチャンネル登録よろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。パッチン止めをぶっ刺しました。そして、閉じて、この、プレゼントの、包装とかに使う、このふかふかのやつの白だけを取り出して、半分に切って、こうやって、100均で買った、このね、ちょっと、カールをするための、このやつを、ちょっと活用しました。そしてこれに、ガラス絵の具の、どうも、やしろ TV です。今回はこの、マカロンのね、スクイーズの、パキパキスクイーズなんですが、この、作り方を説明していきたいと思います。これは、作る動画ではなくて説明する動画なので、その辺を気をつけてください。の部分は、100均で買った、このね、ちょっと、カールをするための、このやつを、ちょっと活用しました。そしてこれに、ガラス絵の具の、肌色を下にだけ塗って乾燥させました。薄くね、塗って。ちょっと下は、低反発まではいかないけど、そんな